難しいな。まあでも基本的にゴールは、まあ、目指すところはどっちにしろ鋭利さですからね。鋭利ですね。どれだけまあ頂点が薄くなるかとか、まあ、そういうところかなと思いますけど。なんか切れ味で、切れ味っていうと難しいんですよね。切れ方かな。先ほど傷を深くすると抵抗なくすと引きやすいって話だったじゃないですか。はい。でも引きやすいけれど表面は荒れるという認識でいいんですか？それが、荒れるという認識、もうスーパー細かい話になっちゃうんですけど、そうすると食材と通ずるところがあるのかな。要は劣化しにくいとか。カンナの場合はその切るんじゃないんですよね。はいはい、削るんで、はい、例えば傷は削ろう会の薄削りとかするときはすごく、3ミクロンとかぐらいの凹凸、こんな波の刃先を作るのが理想なんです、僕の中では。3ミクロンまでのこの波の。3ミクロンって1ミリの何分の ?1000 分の1。1000分の3と。1000分の3。はい、1ミリを1000分割して、そう3の話をされてるってことですね。ぐらいの波で突き刺して、で、5ミクロンあたりのクズを出すと、綺麗な1枚に。それが 0.002 ミリ。その0.002ミリそうですよね。とか0.003とか0.0。ティッシュがだいたい20、ティッシュって20ミクロンかな。いや、わかんないティッシュじゃないよ。サランラップが20ミクロンやったかな。ティッシュは結構厚いじゃないですか。のさらに4ミリ。それをまたスライスしたというぐらいの世界の話をしています。で、そうすると、それが引きが重たいけど綺麗なクズが出てくるっていう感じです。で、引きが軽いっていうのはこう結構ギザギザでいいと思ってて、5ミクロンぐらいのギザギザでギザギザするとこう最初の取っかかりの接地面が減るの分かります？大きければ大きいほど最初のトンと当たる位置は数が少ないじゃないですか、木材に対して。で、5ミクロンのここの傷の深さが5ミクロンであれば、6ミクロンのクズを出してやれば仕上がりも綺麗し引きも軽いんです、っていうのをこうして調整削るのでこういうギザとこういうより平面に近づいた細かいギザだとやっぱその分当たるあれが多いから重くなる。そうです。接地面積の話なんで、接地面積が多いとやっぱり物理的に限界のミクロンってあったりする。その刃の攻めれる限界っていう。記録でちゃんと出てるのって2が一番2ミクロンですね。ただでもそれも結果に出てるのは2ですね。2ミクロンが最高ですけど、本当に削ってるのかどうかは分かんないです。やっぱ相手も繊維なので引っ掛けてたまたま5ミクロンやけどそこを2ミクロンで持ち上げたのかもしれないです。ちょっと分かんないですけど、その刃の限界ミクロンっていうのはどれぐらいなんですか？どれぐらいでしょうね。いや、まあ行こうと思ったらいけるのはいけるじゃないですか。もっとそれ以下、まあ2ミクロンで削ろうと思ったら2ミクロンだとダメなんですよね。そうです。単純にもっと薄くないと2ミクロン。原理上はそうなんですよね。まあナノまでいけてるのかもしれないですよね。その厚さでいうとね。まあその炭化物がどこまで壊せるのかとか、まあそういうでも先にいなかったらいいんですよ。炭化物の先にそのマトリックス部分がナノがあって、ここに炭化物があったら一回乗り越えてくれたら、あとはその上コンコロコンコロ転がっていくだけなんで。なんかもういつもお話聞いてるとなんか宇宙の話聞いてるみたいな。細かくてもうさらに細かい世界はあるんですけど、なんかその一般の人の感覚として普通の感覚なんですけどでも難しくないんですよ。大きい世界でも全く一緒なので、それをちっちゃい世界でやってるだけで、どれだけその想像力でこの大きく考えて、でもこれ邪魔だからダメだよね、じゃあ削るかとか、この先にもうちょっと細かいものつけてここで補助するかとか、大きい世界でも一緒です。包丁に関しては、包丁とカンナで決定的に違うのは、刃先の狙ってるところは多分まあ鋭利さっていうのは共通項だけど、包丁の切れ味っていうのは総合力で、まあ糸刃であり小刃の2段目の刃プラス側面抵抗っていうのがあるので、
それは違うかな。そうだからそういう意味では、カンナは刃先だけでそのやっぱり抵抗の少なさであったりとかいろんなものを、少し意識するのに対して、包丁の場合はどちらかっていうと相手が柔らかいから、そういう意味では刃先の形状ももちろんなんだけども、どちらかっていうと側面の抵抗によってひっつくひっつかないとか抜けの良さであったりとか、そちらが影響がまた全然違う意味で要素がまた増えてくる。そうそういう意味でその要素はないかな。一個言い忘れてた。その代わり、カンナは包丁になくってカンナだけちょっと気にせなとあかんところが一つあって、静電気。静電気。電気を起こすんです。どのタイミング？削ってる時ですか？削ってる時に木に対して直接に鉄が当たって、ここで摩擦が起きる。摩擦で静電気が起きるんで、それを起こさないように静電気がひどい時はパーンと爆発します。削ってる時に。シュワーッと広がってきた。シュワーパンとか言って。それはなんか電気を流すアースみたいなのをつけるんですか？それともそんなことはしない。どうするんですか？摩擦を起こさないように鋭利に仕上げるとか、接地面をちょっと少なくするような研ぎに書いちゃうとか、イメージですけどね。実際そうでいかにこすれないようにするっていうのも、そういう意味でも接地面関係してきます。薄さと接地面。それだけ、ごめん。それだけ言うの忘れてたって思ってた。逆に食材はないですね。その水分が含まれてたりとか。逆に言えばそのない要素で言えば逆にこの水分の問題が出てくるんですね。だからやっぱりその特に鋼の包丁、錆びる系の包丁はみんな意識してないだけで常に錆び続けてるからね。だからカンナであっても何であっても、酸素と水分と鉄があったら必ず酸素吸着してやっぱり錆びっていうのを起こしてるし、なんか気がついたら錆びてましたじゃなくて、ずっと蓄積されて目に見えるようになって気づいただけで、実はその何日も前から実は錆びはすでにスタートしてるっていうのが原理であって、そういうところでやっぱり常に変形変質してるっていうのはあって、それが食材を切ってる時に劇的にやっぱり変わる。そのものによってそもそもの鋼材を変えないとパフォーマンスが得られないっていう食材も出てくるよね。例えばネギとか、ステンレスと鋼で言ったら美味しさを狙うんだったら鋼で切った方が間違いなく美味しいなとはやっぱり個人的には思うけども、ただそのずっとネギだけ打つんですって言った時に鋼を選択するのが正解かどうかはちょっとハテナなところが。